こんにちは、マックスリフォームの松本です。今回は神戸市灘区で雨漏りにお悩みの方に向けて、雨漏りが止まらない原因と正しい修理方法についてプロの視点で分かりやすくお伝えします。何度修理してもまた漏れる、どこから水が入ってきているのかわからない、こんな悩み灘区でも年々増えてきています。神戸市灘区には篠原台、上野通り、高羽、灘南通り、倉石通り、元寺通り、原田通りなど多様な住宅環境があります。築年数や屋根構造も様々なため、本当に原因を見抜ける業者に依頼することが非常に重要です。雨漏りにはこんな原因が多く見られます。屋根材のずれ、割れ、棟板金の浮きや破損、防水シート、ルーフィングの劣化、天窓、ベランダ周りの接合部からの浸水、壁との取り合い部分の隙間やひび割れ、雨水の侵入口は目に見えない部分に潜んでいることが多く、表面だけの修理では再発リスクが高まります。灘区でもよくある失敗パターンがこちら。表面だけコーキングして終わり、雨漏り箇所を特定せずにとりあえず補修、見積もりに原因調査の記載がない。これでは一時しのぎにしかならず、数ヶ月後に再発するケースが少なくありません。私たちマックスリフォームでは以下の流れで修理を行います。屋根裏や小屋裏を含む徹底調査、原因箇所を写真で可視化、最適な工法を選定、部分補修もしくは吹き替え、保証付きの明確な見積もりを提示。いかがでしたか？神戸市灘区で雨漏り修理を成功させるには、原因を特定するプロの調査力、場当たりではない的確な修理提案、説明が丁寧で保証も明確な業者を選ぶこと。何度も直しているのに雨漏りが止まらないとお困りの方は、ぜひ一度私たちにご相談ください。地域密着、調査無料、見積もり大歓迎で対応いたします。それでは次の動画でお会いしましょう。さよなら。